いい天気だな。あれなんだこれ。あれなんだこれ。あらなんでこれこうなったけど。違う違う違う。あらあら。ちょっといいからいいから、いいから行くよ。面白いだろ。ちょっと待って待って。何ですか、殿。いいか見てだよ。どうだ。最高っすね。私もやってよろしいですか。やってみろやってみろ。なんだこれ。すごいですね。変な空間だなこれな。何ですか。ちょっとわしとここ歩くんじゃ。